はい、組み立てました。これのね、ドライブベルト、ここもね、逆になってましたので、テンションを上げました。ちょうどいいぐらいね、やりました。自作のクラッチがうまくいけばいいんですけど、結構時間かかりましたけどね、ちょっと電源入れてみますね。はい、電源入りまして、じゃあやってみますね。動きがいいか悪いか。はい。はい。で、ここもですね、ちゃんとクラッチが効いてますので、中古と、あれ